ヤガチャガチャンネル。あー、はい、どうも。あっと、今時間を動かそうとしたら通気口からリーチマン来た音したぞ。はい、というわけでございまして、皆さんどうも、ヤガチャチャというわけでございまして、私ヤガミンことヤガミハイテがお送りしております。怖くないようにアナウンスできるように頑張っております、バイオハザードアウトブレイク実況プレイ動画でございます。というわけでございましてですね、今回はシナリオ3は巣窟のですね、地下に到着するところまでをプレイしていきました。というわけで今回はその続き見ていきたいと思います。上がエレベーター管理室だよね。あ、違う、霊安室だから、あ、ガンガン行ってるだけか。大丈夫だね、びっくりした。というわけで、まずエレベーター管理室に移動します。で、このエレベーター管理室なんですけど、ここがですね、前回の動画で輸血パックを2個取ってると思うんですけど、その輸血パックを使う1箇所目の場所です。さ、というわけでございまして、そうしましたらですね、この輸血パックをアイテム上入れ替えまして、この部屋の中心ぐらいで、輸血パックを使います。すると左側にいるヒルたちが血だーって言ってこっち側に来るんですね。で、この後リーチマンが来る可能性が高いんですけど、リーチマンが来たとしても、なんだろう。こいつも輸血パックのところに行くから大丈夫という流れになってます。で、パスワードに関してが、先ほど、前の動画で拾ってるメモ帳プラス、もう一個のメモ帳をちょっと使っていく内容になるんですけど、ちょっとそちらをですね、今回はちょっとスキップさせていただいて、パスコード自体は入れさせていただいている状態です。で、せっかくだからなんかアイテムがあれば、違う、あ、そんな視点があるんだって、もしかしたら一部の人今驚かれたかもしれないですけどね。で、ブルーハーブはいらないからこれで終わりでいいか。さ、というわけで、こちらで、移動していきたいと思います。で、今また B、地下1階廊下に戻ったんですけど、地下1階廊下の奥に行こうとするとゾンビが1体いるよっていうところがあって、で、その先にちょっと抜けていって地下1階南廊下ってところに、移動していきたいと思います。本当にね、落ち着いた案内できないんだよね。あー、ごめん、お前だけはやるわ。うい、そうだわ、カードキー使わなきゃいけないんですね。で、ここでカードキー使ってここを開けてあげて先ですね。今の完全に忘れてましたね。スムーズにやるとね、カードキー使ってドア開けてっていうのが抜けられるんですけど、完全に今私ドア開けに行ってしまったので残念でしたっていう感じでした。さ、というわけでございまして、次が、地下1階南廊下、もうここは抜けるだけのとこですね。で、ちょっと待ってくれ。とはいえレッドハーブ持っとこう。あー、アイテム欄いっぱいか。じゃあスルーでいいかな。で、この奥にもですね、一瞬カメラがグッて変わってゾンビいるんですけど、基本的には走り抜けちゃって OK でございます。さ、というわけでございまして、ここから入るのが廃液処理室というところに入っていきます。で、この中にもゾンビとかいたりするんですけど、原則的にはもう必要なアイテムだけ取ってずらかるマップだと思っていただければ大丈夫ですね。さ、というわけで、ただな、今進捗あんま良くねえんだよな。今回のロケハンの時に比べると明らかに悪い。で、ここにヒルいるんですけど、まあ、なんとか食らわないといいなと祈りつつ移動していきます。で、奥側にですね、死体が転がってて、奥に鍵が落ちてるんですね。で、この鍵を、カードキーと交換してゲットします。これなんだっけ？あれか。今俺が置いたカードキーか。いらんわ。よいしょ。で、この状態で、バイバーイという感じで帰っていきます。帰りにね、リーチマンが出てくることが多かったですね。ロケハンやった時で言うと。大丈夫かな？お、もしや来ない？で、ちょっと待って、ここでちょっとアイテム一回整理したい。これと、違う、これと鎖の鍵入れ替えて、調合して、で、本と入れ替えて、いつでも捨てられるようにしとく。で、他にはアイテムなくて、ヒルは避けれて、よかったねと、OK。さ、というわけでございまして、これにて、こちらの部屋のお役御免になったので、先ほど来た通路っていうのを全部戻っていって、エレベーターから地下2階に移動していきたいと思います。いやね、ほんとね、本来で言うと、あー、リーチマンでゾンビもいる。ちょっと待って、いや、マジかうわ、しかもしけ、うわ、
皆さんに残念なお知らせなんですけど、危ない、いけるか、また止血した、もう一体いるんだよ。アウトブレイクはこういう事故が起きる。いけるか、いけるか、罪のお知らせですって言おうと思ったけど、いけるか、止血じゃなくて重症かこれもしかして。いやでも救急スプレー使ったもんな。え、今どういう状態これ。あーでも心臓の音早いわ。うわー、回復アイテムボス戦に全然残ってねえな。あ、これこのデータ十中八九死ぬと思う。でまあとりあえず一回ファインに戻すと。いやね、でもね、これがね、評価分かれると思うんだけど、アウトブレイクの面白いところではあると思う。思わずリピート性が多いんですよ。その事故だったりランダム要素 NPC の動きとかね。だからね、そういう意味で言うと今俺はアウトブレイクをエンジョイしているんだけど、実況的には安定してほしい実況的にはただただ安定してほしい。で実験室に回復アイテムとかあれんだけどな。でおそらくだけど仲間2人とも死んでるよね。もうずいぶん前から見てないもんね。いやロケハンやった時な、自分勝手に動いても2人ともついてきたけどな。さてさて、でここで見れるものを見ていきましょうかね。まず調査依頼書、読む暇ある。先日下水道周辺で捕獲したおかしなヒルの調査を依頼したい。報告にあったものとは違う種のようで、ウイルスによる変異体だと思われるが、こちらでは詳しく調べられない。例のマーカス氏のものとはおそらく異なると思われるが、捕獲し損ねたものにはもっと大きな答えもあった。推定でも読めすらしねえじゃねえか。まあまあまあ、ここでねちょっとね、待ち時間があると思うのでおそらく大丈夫だと思います。というわけで来たのが低温実験室で、この低温実験室なんですけど、まずドア開けて中に入ります。で低温実験室の中に入ったら、血液広げます。で血液にあいつが行くのを待ってドアから抜けます。でここに設備があって、部屋の温度変えられるんで、これを高温にします。するとムービーが発生します。リーチマンがね溶けちゃうっていう映像ですね。いけいけい。まあビジュアル的にね、私あまり好きなビジュアルではないんですけどね。でうにょうにょして、少しずつヒルがこうやって溶けて、でパターンと。だ要はあれですね、死んでる死体に対してヒルが大量についてて、それが動いてる。だから人間が動いてるように見えてるけど、ヒルが人間を動かしてたっていう敵キャラであるということが、ここでわかる、流れとなっております。で実はリーチマンがですね、研究員が、カードキー持ってるんですよ。で今高温のままにするとカードキーが熱くて取れないので、一回低温に部屋の温度を直してカードキーを取りに来ましたという感じですね。ここ取るアイテム特にないんだっけ。あ、なさげかな、なさげかな。でよいしょ。まあそしたらここで、これでこちらの部屋はもうお役御免で大丈夫なんですが、回復アイテムが元ねえよ、怖えな。で止血剤持っとこうかな。さすがに、さすがにちょっと怖えわ。よいしょ。というわけでこちらの部屋から出ていきましょう。前の部屋、あ待って、ファイル読めばよかったでも今あれかな、前の部屋の、あーでも実験室またリーチマン出るんだわ。そうリーチマンって1体が潜伏してたわけじゃなくて複数体がいて、そのうちの1体を倒したらカードキー持ってたっていう展開なので、そのヒル自体はいいとしていた。でできれば、あーそう、今あれですね、多分お亡くなりになってしまったんだと思うんですけど、このマップは
味方が死ぬと今みたいな演出が入って、リーチマンが増えちゃったよという演出が入るようになっております。なんで今多分彼方どこかでお亡くなりになったんでしょうね。冷てえな。とはいえね、もうしょうがないからね、死んじゃったわけだから。で研究者の日誌も取りたい、よいしょ。でここら辺のもの取った状態で廊下で見るか。あでも廊下もワンチャンリーチマン出るの。もうずっとアンチねえじゃん、しんど。あーでもこの後ボス戦の前のマップがアンチかな、あえて言うと。だそこで調べられればと思うので一回ちょっと移動してきますか。でちょうど多分湧くやつもいるかなと思うので、でこれちょっと待ってピーで もうさメモも読むのにも必死なんだよ。完全に必死なんだよね。くそー。というわけで地下通路入り口でございます。ここがねマップ的には終着点っていう感じですね。でここにまたハンドガンの弾があるのでハンドガンの弾ゲットしておきましょう。さてファイル読んでいきましょうか。カードに関するのは読んでないか。水路の使用責任者がスコーン・ジョーンズ主任が管理しているので、利用の際は先生の許可をもらってください。調査依頼者読んだ。研究者の日記、アンブレラメン、いくら人目につかないためとはいえ汚いゲースという水路の通路代わりにしやがって。俺はバーキンや豚所長とは違って正常な神経の持ち主なんだ。あんな汚水の中5分と歩き続けられない。上に頼んでボートを用意してもらうまでは絶対無謀の研究所には行かんぞ。やっとボートが搬入されたがあの狭い水路ではいまいち使い勝手が悪い。まあ歩くよりはマシだが。まあこれのことですね。で設定マニュアルは読んだ、補修工事メモも読んだ、で看護師の日誌も読んだので、これで今のところ読んだマップ何か何個かの手に入れたものは読んだかなと。さてさて一度ちょっと状況を整理していきたいんですが、救急スプレーと交換してハンドガンの弾は持ってる状態で、このカードキーと、鎖の鍵ですね。これ鎖の鍵って南京錠の鍵だっていうアイテムがあったんですが、これを入れ替えたかったのだがもう一度入れ替えてグリーンハーブとメモを入れ替えで、なおかつ鎖の鍵とハーブを入れ替えてこの鎖を、鎖の鍵で調べると。今これやってるの陽子だからバックパックあるだけで、実際問題は4スロットしかないんで本当にオンラインでみんなで協力しながらアイテムを持ち寄ったりだとか、あこのアイテム俺持つわみたいな。なんで早すぎたんですよ本当に。このゲームってプレイステーション2の時代ですからね。まだ LINE とかないですからね。スカイプがかろうじてみたいな時代なので、これね今の時代でみんなでやったら絶対面白いんですけどね。さあというわけでボートを調べてですねボス戦に移動したいと思いますが、正直言います、勝てないと思います。今回ちょっと在庫が少なすぎる全体的に。さあというわけでまずは船で移動していきましょうというところなんですが、奥に進もうとすると、おや壁、あら壁じゃない、ヒルたちがみんないちゃってて、でボートがドーン、死んだろこれは。もう陽子死んだろ。さあというわけでヒルを燃やすと奥からですねジャイアントリーチが登場します。さあというわけでございまして、ジャイアントリーチ戦なんでございますが、基本的にはジャイアントリーチがずっと優位です。でこのマップは使いたいものとしてまずギミックがあるので、ギミックでダメージを着実に与えていきたいところですね。で離れることで基本的にはダメージの心配はなくなるんですが、一個リスクがあって、ワンチャンあいつ動かないんですよ。で近寄るとやば、いやーごめんなさい、近寄ると、何かしらの択を、取ってくるので、こんな感じでちょっとある程度動いて、痛い動いてやった、クイックターン間違えた、あー待って重傷にならない、ほーらね、ちょっと待ってよ、ちょっと待ってよ、待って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 
まだ起き上がれるか。救急スプレー、救急スプレーで。ちょっと待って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 。え、重傷もしかして。あ、これは積んだのではという感じでですね、あいつのことを進軍させなきゃいけないんですね。あ、でも今いい感じで来てはくれてますね。いて、あ、終わった。そもそもそれ死ぬだろ。そこでその体勢は、お前だってそもそも呼吸できてねえぞ。で、あれですね、これ仲間がいない状態で回復できないので、結論的に言うと罪です。この状態になっちゃうと、あとはもう感染スピードが、姿勢が低くなっちゃってるので感染スピードが上がるんですよ。で、感染スピードが上がるので、どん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 と要は汚染されていってっていう状況になっちゃうんで、これはですね、ほら見てください、見てください、右下。あ、見てみます、これ100になるとどうなるかというわけでございまして、せっかくなんでね、これ、今敵も進んでこないので、逆に言うと完全アンチ。ちなみにね、今上にハンドルがあるじゃないですか。あのハンドルを打つと、あそこから熱湯が出てくるんですよ。で、その熱湯を当てることでギミックダメージが与えられるっていう仕組みになっているんですが、ちょっと今回はもう正直この状態だとどうしようもない、銃も構えられないので、というわけで一度早送りでですね 100% まで持っていきたいと思います。というわけで、ちょっと早送りでどうぞ。はい、というわけで 80% まで早送りしましたが、右下のウイルスゲージね、早送り始めたぐらいのところでね、もうすでに緑の、結構ウイルスがいる状態になってましたが、残念ながらですね 80% になると真っ赤になってしまいましたね。これね、起き上がらせてもらえれば、仲間に補助してもらって起き上がらせていただければ、ちょっとこのウイルスの進行度っていうのはある程度食い止めることができるんですが、もうね、この状態だと起き上がることもできない、回復アイテムも使えないから今の状態から改善することもできない。もうあとはこれもう体にウイルスが回るのを待つだばかりというね、恐怖の状況になるわけでございます。さあ、というわけでってなると、こうやって倒れてしまうと。あ、最後の一人だと特にないか。で、この状態から、オンラインとかのプレイの状態だと、感染度が100になることで、要はちょっと動ける状況にはなるんだけど、それ自体はもうゾンビ化してるっていうような状態になってるというようなですね、演出になっております。さあ、というわけでございまして、ちょっとここで落ちるのは正直、ぶっちゃけ今回プレイしながら若干感じていたんですけど、思ってた以上に状況が悪かったので、ボス戦までですね、これアウトブレイクって、前お話ししたかな、コンティニューがないのでやり直すしかないんですね。というわけで、ボス戦までスキップしていきたいと思います。ボス戦まで戻し作業スキップ。はい、ですね、戻しました。で、状況が、バーストハンドガンと弾20発で合計40発、鉄パイプに救急スプレーね。ここまではいいんですよ。問題はね、一人いないんだよね。ゴー。ね、というわけでね、残念ながらちょっと一人には亡くなっていただくというね、ちょっとまあ泣く泣くの結果ではありますが、というわけでございましてですね、ちょっとボス戦2戦目ですねに参りたいと思うんですが、前回もちょっとね言ってる通りで、ロケハンで倒せてないので、ちょっとね、倒し方が具体的につかめてないんだよね。でもね、ロケハンやろうとすると1周20分ぐらいかかるでしょ。重たいわけですよ。というわけで、まずは来ていただきたい。いや、まずは来て、まずは来ていただくことを大優先にして、あとその距離で届いちゃうんだもんな。なんでちょっとずつ前に上がっていただいて、いいぞいいぞ、よいしょ、あば、まあまだ黄色ならいいでしょう。で、前に上がっていた、痛い、あー、あと一発いけるかな。やめよう、そういう運用やめよう。いて、よいしょ、松葉杖アタックしてくれるの熱いな。で、まずは協力はするよ。今じゃねえんだわ、今じゃねえんだわ。
で、もうちょっと、もう一歩ぐらい前に来たら、よいしょ、まずはネットをかけていく。当たったのって感じのリアクションだよね。で、まあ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 、おまけのバーストハンドガン。あーもうあれだな、シンディだっけ、アウトかね。まあまあそれはしょうがないとして、まあそれはしょうがないとして、早く上がってこいよ。そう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 、配管から振動をかじる衝撃が当たると爆発しそうだ。で、おっと、配管ってさ、あ、そういうこと、知らんかった。これもいけたりしない？ねえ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 、これも膨らんでるじゃない、初見プレイかもうビジュアルほぼ初見プレイということでね。で、まだ8発あるね。今あれか、敵が前に来るとシンディに、シンディが押し出される形になってるから、逆に言うと、まあ、前回と違って前進も止まらないのか。シンディそこで落ちてくれたの最高だぜ。で、まあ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 、できればそうね、前に来ていただいて、でどうだ、もう一歩ぐらい前じゃないか、あ、いけるかな、当たったのか。で、まあとりあえずシンディはもう尊い犠牲だった。で、でもシンディどんどん押されてんな。あー、もう一箇所あったな多分、よいしょ。で、これで奥まで来ていただいて、お、シンディ、あの、なんだろう、何、地面にヒルいなかったよ。あの、シンディリーチマンになるきっかけは特になかったけども、うん、まあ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 、取れ高と判定しましょう。さあ、というわけでございまして、再びですね、ジャイアントリーチとの戦闘を続けていきたいと思います。で、ポリバケツアタックがあるので、そのまま前に来させて、まだまだ、もう一歩ぐらい前じゃねえか、当たってませんでしたはしんどすぎるぞ。ほい、で、おお、終わってくれたかな。いやー、シンディがね、見事な位置で、あの、こと切れたくれたおかげですね、すべては。いやー、これはちょっと本当にね、あの、シンディさんのね、2階級特進にもう感謝しかないですね。よし、というわけでございまして、先進んでいきましょう。おかげでね、トーク内容からさせていただくにね、あの、私この後のデモシーンだけね、まだ想定できてないっていう。だってアウトブレイク出たのもう十何年前よって話だからね。そりゃ覚えてないよね言い訳がましいとか言わないで。いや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 、でもここのボス戦が俺一番辛かったな、正直。他のどこよりもここが今のところプレイしてて重たかった。で、これで奥に行けばいいのか。さてさて、ああ、これで先に進んだらデモムービーが発生してクリアと。私は何もしていない、ただ逃げて生き延びているだけ。大切な何かを思い出せないまま、答えは見つかるの。おやおや、陽子ちゃん怪しげなこと言ってる中で To be continued だ。というわけでございましてね、これね、陽子が何を握ってるのかっていうのがちょっとピンとこない状況となっているわけでございますがね。待って待って、あれだな、シンディ死んだけどもう一人生きてるから生きてた扱いになってんな、とんでもねえことになってる。さあ、というわけでございまして、そんな感じでプレイしていきました。巣窟はここまでという感じでございます。さあ、というわけでございまして、さらにね、新たな、極縁が選択可能となりましたというところでございますが、お時間の都合ちょうどいいところでございますので、どんなお話なのかのあらすじを読むところを含めて、そちらはですね、次回の動画でやっていきたいと思います。というわけで、ここまでの私ヤガミンことヤガミハヤテがご案内しました。ではまた次回動画でお会いしましょう。シューネクサムステチューン、バイバイ。